若さだと言われようと
こともない人よりそばにいる人を支え続けたい。なるべく誰かを俺からは傷つけたりしたくないんだよ。たとえ偽善だと言われようとそれでもいい。貫いてゆけるだけの強さが欲しい。必要なものだけを買う生活のように友達や未来を決めたりできない。そうだろう。若さだと言われようと関係ない。 Yes シンプルに男として力が欲しい。偽善だと言われようとそれでもいい。